はい、和正です。今回の動画なんですけども、こちらメディメダカハリコフード、こちらの紹介をしたいと思います。超微顆粒フード、天然コペポーダ配合、トップブリーダー推奨生態管理フードとなっております。この天然コペポーダが入っている餌っていうのはね、ないんじゃないかなと思います。メディメダカハリコフード、プロバイオティクス生菌配合、こちらのすごいところは高タンパク 60% ということなんですよね。裏面を見ていきたいと思います。本品は生まれたばかりのメダカの稚魚ハリコの育成フードです。ハリコの育成のために必要な栄養成分と消化吸収、免疫維持をサポートする有用成分を配合しています。特徴、本品はハリコの口の大きさに合わせた浮遊性の超微顆粒フードです。本品は高タンパク 60% 以上、高脂肪 10% 以上の十分な栄養がハリコの成長を促進します。ハリコの消化能力をサポートするためにパパイヤ抽出物を配合しています。また免疫維持のためにサナギ抽出物と特殊卵黄粉末を配合し、健康な稚魚に育成します。指向性が高くオメガ3脂肪酸を多く含むコペポーダ海安類を配合しています。与え方、1日に4から5回、2から3分で食べきる量を与えてください。原材料、フィッシュミール、コペポーダ、オキアミミール、イカミール、デンプン、魚牛、ビール酵母、パパイヤ抽出物、乳酸菌、酪酸菌といった原材料が使われております。成分、アラタンパク質 60% 以上、アラ脂肪を 10% 以上、アラ繊維 6% 以下、アラ配分 15% 以下、水分 9% 以下となっております。というわけで、原材料だけ見てもコペポーダを使われていたり、パパイヤ抽出物とか使われているというのはね、結構珍しいんじゃないかなと思います。そして気になる成分なんですけど、タンパク質がね 60% 以上って他でね見たことない量だと思います。タンパク質が高ければいいというわけではないんですけど、これはねすごい餌だなと思います。コペポーダも栄養が高いと言われている餌なので、このね餌自体は期待ができるんじゃないでしょうか。うちはハリコの餌、こちらのハイグロー SS を与えております。成分を見ていくと、ハイグローは 54% 以上、こちらの餌は 60% 以上と、これはねすごいなと思います。そして原材料を見ても、このコペポーダ、そしてパパイヤ抽出物とかね入ってないんですよね。これがねどういった機能を働くかっていうのはちょっとねわからないですけど、ほんとね今まで見たことない成分が入っております。そして一番ね気になる粒の大きさを見ていきたいと思います。ハイグローはねかなり粉状の餌なんですけど、それ以上にね細かいのかなと思います。まずはこんな感じ、ほんとね粉状なんですよね。ピントが合わないんですけど、まあ、ほんとね粉と言える粒の大きさだと思います。気になる匂いとかはね特にないですね。そして見た感じはハイグローよりもちょっとね赤みがないかなと思います。容器に入れてる方がハイグローになります。これだけ赤みが違いますね。はい、そして粒の大きさなんですけども、ほぼほぼ変わらない大きさかなと思います。左側が若干ね粉状なのかなと思いますけど、さほどね差はないかなと思います。触った感じもねサラサラしているような感じです。なので見た感じはハイグロー粉状の餌とね
大きく変わることはないかなと思います。今出したのが金パケですね。金パケはね、粉餌じゃないんですけど、粒の大きさを見てもらったらわかるんですけど、これだけね違いがあります。なので張り子はこれだけね粒が小さいと食べてくれる大きさかなと思います。気になる浮遊性なんですけど、右がハイグロ、左がメディメダカとなっております。餌の広がり方、そして落ち方はね差はないかなと思います。右側ハイグロはね若干落ちてますけど、これぐらいね落ちた方がメダカは食べてくれるかなと思います。メディメダカの方が浮遊性は高いのかなと思います。はい、そして気になる食いつきなんですけど、こんな感じ、しっかりとね食べてくれます。食べない餌はないと思うんですけど、まあねしっかりと食べてくれます。ここはデーモルフォキッシングタイプなんですけど、右上の子がねちょっと痩せてるんですよね。しばらくの間ちょっとね隠れていたので、もしかしたらいじめられていたのかなと思います。なのでここは粉状の餌ハイグローを与えるようにしているので、今日からねこのメディメダカをあげていきたいと思います。個人的にタンパク質が高い、そして粉状の餌をね痩せている個体にあげると結構ね太ってくれるので、自分は痩せ細りの治療にも使うようにしてます。そしてまたねどこかのタイミングでこのタンパク質の違いで張り子がねどれだけ成長に差が出るのかっていうのもね見ていきたいなと思います。今与えたのがハイグロー SS になります。さほどね差はないかなと思います。というわけでいかがだったでしょうか。今回はメディメダカハリコフードの紹介をさせていただきました。メダカの餌でタンパクがね 60% 以上っていうのは初めてじゃないでしょうか。そしてコペポーダもね入っているっていう、かなりね気になるハリコフードの紹介をさせていただきました。この餌は 300g で 4,580 円とかなりね高い餌なんですけど、それだけしっかりした餌だということだと思います。これを使った成長の差とかをね比較できるような動画もね作っていきたいと思いますので、ぜひお楽しみにお待ちいただければと思います。それではご視聴ありがとうございました。